る走る走る、無理でも走る、まだ走るまだ走る、まずはまずは左手まずは、そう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 、そこそこそこ、もっといいですか。
今度意識したらつまんでもらうよ。松沢はしたら社長とか何するの？はい、おいしそう。まずはその相手の肘を持って足を蹴り上げる、伸ばす。
まだいける、まだ。どうぞ、ああ、惜しい。今指、今指。ラスト10。攻撃少ないぞ。最初に形作りましょう。嫌だったら立つ。まっすぐ。ますよ。右で前で。はい、次ラストね。はい、お互いで。はい、ガイで。はい、始め。そうそうそう。そのまま行ったんだよ。カットのは。ゆうせ、相手の動きもらうなよ。よく見て、相手の動きよく見て。ほら、そうそう、ほら、足も使って、足も使って。足の力が強いんで。ステップやサイドステップも使いながら。相手の動きでもらわない。よい、思い切って攻撃してよ。力入れてもらわない。ラスト10。先生ありますか？あります。はい、いいかです。はい、いいか、大丈夫ね。はい、お互いで。はい、じゃあ、次は僕になります。はい。お願いします。あ
お願いします。
はい、ラストラスト。残り10。押す。
まあいいね、もう終わりになります。ペーパーにうちの募集が載ってるんで、皆さん、1部ずつ持ってってください。ありがとうございます。